どうも、今日はミュージックレボリューションがあったということなんですけども、きなり出たの今日。はい出た。どうだったの？面白かった。あ、面白かった。賞は？賞はもらわなかったでしょ。あ、もらわなかった。なそれ。ごめん。でも賞来賞もらった方がそこらに。あ、賞来賞もらった、はい、お前か。ちょはい、和樹くんです。あとね、中村和樹くんです、はい、どうも。奨励賞どうだった？奨励賞なんか良かったですよね、やっぱり、うん、やってきた甲斐があったな。なるほど、やってきた甲斐があったな。本当にありがとうございます。このなんか あと2人、うん、あと2人でデモコンも今日出たんですよ。おデモコンやりつつ、うん、ミューレボン。そうかそうかそうか。デモコンってシャカリキキッズです。あ、もう全然もう何歌ったの？シャカリキキッズは。アグラコの曲歌いました。アグラコの曲。夏色とか。あ、夏色ね。桜咲け。あ、桜咲けね。ってことは、うんうん、ソロだと何？ソロ、うん。行く？あ、演歌歌いました。いいんじゃない？あ、そうなの。じゃあもう見たいっていう人はまた2月7日県民でってことだよね。うん。県民会館に来ていただければしおりです。あ、モノクロ武器。あ、もう。あ、もう。モノ武器は今日どうだったの？モノ武器は、うん、今日楽しかったよね。うん、私たち歌おまけなんで笑ってもらえればね。いいです、なんかそれで。なるほどなるほど。じゃあしおり、グラコンのなんか詳細っていうか、ぜひ聞いてください。そうですね、私今年ボーカル科2年生の佐藤しおりと申します。はいはいはい、今年私実行委員長を務めさせてもらって、うん、脚本の原案も考えさせてもらいました。あと衣装曲だったりとか、うんうん、全部に関わったんですけど、うん、最初私が考えた原案のたった 1ページのペラペラだったものが、みんなの力でどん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 熱いものになって、夢がある方、これから夢を見たい方は必ず見に来ると、いいことが絶対にある、絶対前に進めるグラコンだと思います。お前すごいな。もうね、しゃべりカンペとかなんもねえのに唐突に考えました。あ、なるほどね。絶対に来た。お前まあいいや。というわけで、はい、2月7日7日です。はい、場所は、新潟県民会館さんで、1時半オープンの2時開始になりますので、遅れないように、はい、そうやな。はい、待ってます。入場無料です、はい、みんな大好き無料。はい、じゃあ皆さん会いに来てください。じゃあねー。